お薬塗っとけ。耳鳥よけん。耳おいで。あら、どうしたの？呼んでミミちゃん、おいで。おいで、ミミ。おいで。震えてからかわいそう。お父さん痛いから。よしよしよし。今取りようと取りよう。耳震えをよしですね。手が。ミミちゃん、興味はあるけど怖い。おいで。よいしょ。あ、よかったね。やっと来た。